アーイシャ伝承。私は月経中、アッターの使徒、彼に平安と祝福あれの神を透かしていた。サヒーフ、アルブハーリー295。ウルワ伝承。ある人が私に尋ねた。月経中の女性が私に仕えることができるでしょうか。ジュヌーブの女性が私に近づくことができるでしょうか。私は答えた。私にはどれも容易なことです。彼女たちはみんな私に仕えることができますし、他の人が同じことをしても何ら問題はありません。アーイシャは、月経中、アッターの使徒、彼に平安と祝福あれがイティカーフ、モスクで礼拝をしていた時、彼の髪を透かしていたと私に語った。彼は自分の部屋で彼女の近くに頭を近づけ、彼女は月経中、彼の髪を透かしていたのである。サヒーフ、アルブハーリー296。ハディースの説明。ユダヤ人の女性が月経中になると、彼らは彼女を家から追い出し、彼女と食事を共にしたり、飲み物を共にしたり、家の中で性交したりすることを禁じました。しかし、私たちのシャリーやイスラム法によれば、月経中の女性は神が彼女に命じたことに対して一切の責任を負わされません。彼女の体は、不浄な部分を除いて正常です。この点に関して、タビー、ヒシャーム・イブン・ウルワは、ある人物が彼の父であるウルワ、イブン・アルズバイルに尋ねたことを伝承しています。月経中の女性が彼に仕えたり、彼に近づいたりすることは許されますか。同様に、無性や性交によって不浄、ジャナバになった女性も同様ですか。ウルワは彼に、月経中または不浄な女性に仕えたり、彼女が他の者に近づいたりすることは容易で何の問題もなく、月経中または不浄な状態でも彼に仕えることができ、何の恥ずかしさや罪も感じない、と説明しました。そして彼は、預言者、彼に神の祝福と平安あれの妻アイシャが、月経中も預言者、彼に神の祝福と平安あれの神を透かし、まっすぐにしていたと伝えた。その頃、預言者、彼に神の祝福と平安あれはモスクに隠遁しており、彼女が部屋にいる間、彼は頭を彼女に近づけ、体の残りの部分は預言者のモスクにあった。預言者、彼に神の祝福と平安あれは彼女の状態と月経中であることを知っており、彼女の部屋はモスクを見下ろしていた。ハディースは月経中の女性が夫または他の誰かに仕えることが許されていることを示しているが、儀式上の不浄な状態にある人が近くにいて彼女が他の人に仕えるという記述は、月経中の女性との類推で理解される。共通点は、預言者、彼に神の祝福と平安あれが、彼女が部屋にいる間は彼女のそばに寄り添い、残りの体は預言者のモスクに収まっていたことです。彼らは主要な不浄儀式に参加しており、これは明確な類似点です。このハディースには、男性が髪を透かしたり、同様の装飾品を身につけたりすることも記されています。また、月経中の女性が夫に仕え、清めたりすることも記されています。さらに、イティカーフを行う人が頭、手、または足をモスクから出しても、そのイティカーフは無効にならないとも記されています。さらに、預言者、彼に神の祝福と平安あれが妻たちを優しく扱い、彼女たちの境遇を配慮していたことも強調されています。さらに、月経中の女性の身体と衣服の正常さについても証拠を示しています。このハディースの恩恵には、以下が含まれます。月経中の女性が夫の髪を洗い、透かすこと。イティカーフを行う者が頭、手、または足をモスクから出しても、そのイティカーフは無効になりません。月経中の女性は、夫に仕えることが許されています。イティカーフを行う者は、個人的な用事を除き、モスクを離れることはできません。イティカーフを行う者は、掃除、香水をつける、洗う、髭を剃る、水黒いをするなど、馬から降りることが許されています。これは馬から降りることと似ており、モスクでは好ましくない行為のみが嫌われます。男性が妻を洗濯、料理、パン焼き、その他の目的に利用することは許されています。イティカーフを行う者にとって禁じられている性行為は、性交とその前段階であるとされています。月経中の女性は、スクに入ることができないとされています。